どうもアガポニです。今回はゲンガーを手に入れる方法についてです。関連するゴーストの生息場所、通信交換のやり方、マジカル交換の違いなども踏まえて解説していこうと思います。それでは早速いきましょう。まずゲンガーまでの進化の流れですが、ゴース、ゴースとゲンガーの3段階となってます。ゴースがゴーストへ進化する条件はゴースのレベルを25にするだけです。でゴーストからゲンガーへ進化する条件は通信交換でゴーストを送ってもらうというものになってます。前作のねレジェンズアルセウスにおいては時空の歪みとかつながりの紐といったような別条件を利用してゲンガーを手に入れる方法があったんですが、今のところ他の方法は確認できていないので通信交換で手に入れる方法が無難になってますね。もしかしたら今作導入されたレイドとかで手に入れる方法があるかもしれないですが、そういった方法があった場合はまた共有しようかなと思ってます。で条件は通信交換なので、ゲンガー入手のためには必ずしも自分でゴーストを持っている必要はないということになります。要はゴーストを送ってもらえればいいわけです。なので相手がゴーストをあげてもいいなと思えるポケモンを差し出すことさえできればそれで成立することになりますね。ただゴーストを持っておくことでゴーストを通信交換で送ってもらえる可能性をそこそこ高めることができます。理由はゴーストを差し出してくる人は同じようにゲンガーが欲しいと思っている可能性が高い傾向にあるからですね。なので事前準備として何体かゴーストを捕まえてゴーストに進化させておくといいかと思います。ストーリーを進めればね、直接ゴーストが出てくる場所もあるので、そこまで進めてゴーストの直接捕獲でもいいかと思います。ちなみにゴーストの生息地は北の方になってます。とはいえ北の方はレベルが高めになっているので、この点は注意が必要なところではありますね。でゴースにおいては比較的レベルの低い南より全般に出てくるので、早い段階でゴーストを手に入れたい場合はゴースを捕獲しておいて序盤の冒険中に進化させておくというのもありかと思います。ちなみにゴースもゴーストも出てくるのは夜限定となっているので、捕獲を狙う場合は時間帯を夜にしておく必要がありますね。で用意するゴーストですが、どうせなら1体ではなく複数体用意しておくといいかと思います。理由は交換してもらえるポケモンがゴーストではないものの、自分が欲しいポケモンだった場合それも交換できるようなストックになるからですね。それなりの需要のあるポケモンなので、意外と御三家のような簡単には手に入らないポケモンと交換してくれる人に出会える可能性があったりもします。自分が興味なかったとしてもね、御三家のような価値のあるポケモンは交換しておいて、いざ相手がゴーストを出してきた時にこっちから差し出せる選択肢の幅を広げておくようにすると交換率を上げることにもつながってくるので、そういった意味も含めてゴーストをストックしておくというのはいいかと思います。ゴーストの準備ができたら、今度はゲンガー狙いの通信交換になります。やり方は X ボタンでメニューを開いてこのポケポータルを選択します。この項目が使えない場合はストーリーを進める必要があります。タイミングとしてはプラトタウンのポケモンセンター前のイベントまで進めれば使えるようになりますね。で通信交換はオンライン・オフラインの2種類がありまして、オフラインは対面によるスイッチ本体同士で通信できる場合の距離、オンラインはインターネットを使って遠距離による通信を利用する場合に使います。オフラインはね、必然的に対面で直接コミュニケーションが取れる交換になるので、これ以上の説明は省いておきます。でオンラインによる交換方法ですが、まずは右上を見まして、ここがオフライン状態であった場合はオンラインにする必要があります。オンラインへの接続方法はこの画面で L ボタンを押すだけです。でオンライン状態になったのを確認したら、この通信交換を選択します。で交換を始めるを選択ですね。特に合言葉を設定する必要はないです。ちなみにですが、オンラインによる交換はインターネット通信を利用したサービスになるので、事前に有料の任天堂スイッチオンラインに加入しておく必要があるものになってます。で「はい」を選択すると自動的に交換相手を探してくれる状態になります。相手が見つかるとボックス画面が開くので、この中から交換するポケモンを選んでいくといった感じですね。でここで掲示するのは事前に準備しておいたゴーストを選択していくと、その上で相手も選択が終わっているとこんな感じで相手が交換候補のポケモンを見せてくるので、ここでゴーストが出てきた場合、あるいはゴースト以外で欲しいポケモンが出てきた場合、ここにねもう一度表示される最終確認項目の交換するを選択します。ここね少し注意点を補足しておくと、意外と操作にラグがありまして若干動きが重い感じになりやすいです。
でボタンを連打したりなんかしていると相手の出しているポケモンが希望するポケモンじゃないのに交換するを選択してしまって交換が成立してしまう事態になったりします。これをやってしまうとねなかなか残念な気分になるのでここの操作は慎重にするように意識しておくといいかと思いますね。この1回目と2回目の確認表示がね両方とも交換するという同じ表記なのが分かりにくいんですよね。できれば2回目は最終確認であることを強調してこの内容で交換を決定するみたいにしてくれると少し意識しやすくなると思うんですが、まあ、現状は気をつけるしかないですね。で相手も同じように納得して同じ操作をした場合交換が成立しましてこんな感じで交換ムービーが入ります。このムービーで飛んできている時点ではゴーストのままなんですが到着した後にねこんな感じでゴーストはゲンガーに進化するといった感じになってます。これでゲンガーを手に入れることができると。ただ言語によるコミュニケーションが取れないのでケースによってはゴーストを差し出してくれる人に巡り合うまで時間がかかるケースはあります。なのでゴーストを出してくれなかった場合はどんどん交換を終了して次のマッチングに回った方が早いです。一応私の例だと 3,40 分程度繰り返してやっと巡り合えた感じではありますね。まああくまで一例なので人によってはそれよりも短時間あるいは長時間かかるケースはあるかと思います。なので参考までにといったところです。とはいえゲンガーは人気のポケモンなのでこちらもしっかり価値あるポケモンを見せていけばそんなに交換は難しくないかと思います。もう一つマジカル交換についても解説しておこうと思います。このマジカル交換はいわゆる自動によるランダム交換ですね。やり方は交換するポケモンを1匹選択しておくだけといったものになってます。この状態にしたらあとは放置しておくだけになります。とはいえ基本的にはすぐに成立しましてこんな感じで通知が届きます。通知が来たらこの通知表示中に Y ボタンを押すかもう一回ねポケポータルのメニュー内からマジカル効果の項目を選択すると成立したポケモンの交換ムービーが表示されるといった感じになってます。こんな感じでねあくまでランダム交換になるので何が送られてくるかは結果を見るまではわからないというものになってます。まあ、こういった仕様からこのマジカル交換でゲンガーとか欲しいポケモンを狙っていくのは圧倒的に非効率になってしまうので何か特定のポケモンを狙うような場合は通常の通信交換を利用していく方がいいというものになってますね。はい、この内容少しでも参考になると思っていただけましたら高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた。